Here comes a daredevil. Who dares to enter the maze? Ramlabel Valentine. Ramlabel versus Slayer. Get ready to roll. Heaven or hell. Duel. Duel. One. One. Let's rock. So good, Wayne. So good. Rejected.
いいセンスだ。見つけた。Duel, all or nothing. はい、初中級者大会エントリーしてない方はいませんかね。エントリーしてない人、なんかしてなさそうな人は見受けられるんですが、大丈夫ですか。じゃあぼちぼち準備の方を始めていきましょうか。の前にソルスカイのバレさん、バレさん、バレさんはいないかな。あ、いた、了解っす。バレさん、試合が終わったら初級で出るのか中級で出るのかの結論をください。その桁外れの力も知性も君はただ。ですね、現在ですね、初中級者大会のエントリーを行っております。で、今日から初級の段位制限が変わりました。入門からだいたい10段までが、一応初級としてね、分けようと思ってます。まあ、なんでかって言いますと、まあ、ちょっとね、段位が上がりやすくなったってことで、いろいろ制限考えたんですけども、とりあえずひとまず10段までを初級を3つに分けることにしました。なので今までちょっと段位が上がったから中級に行ってくださいってお願いしていた人たちも、まあ、段位内であれば初級にエントリーしても構わないような、感じにしてます。冷静に考えて、まあ、ちょっとねきついかなとは思ってたんですけども、中級選考枠に出てもちょっときついなっていう人も何人かいるそうなので、もうちょっとだけ初級で出れるように、段位10段までは初級にしてます。まあ今日人数少ないんでどっちで出ても問題ないとは思うんですけども、まああんまりね、遠慮せずに行っていただければなと思います。まあどちらにしてもうまくやりますけど。あ、初級でいいや。逃げるんだよね、どうしていいか分かんないけど、まあ、俺がいいって言ったら基本的に嫌味とか基本ないんでガンガン初級で段位上げたけど、まあ、初級内で段位上がってしまった場合はね、しょうがねえかなとは思うけど、うまくやりますから、あんま気にせずに、今回から、まあ、今日から新しい制限段位なんでね、まあなんとかならしましょう。
Here comes a daredevil. Who dares to enter the maze? Ramlabel Valentine. Ramlabel versus Slayer. Good luck. Heaven or hell. Duel. Duel. One. One. Let's rock. Here comes a daredevil. Who dares to enter the main? Chatter laugh without the bait. Genesis versus Slayer. Get ready to run. Heaven or hell. Duel. Duel. One. One. Let's rock. Come on, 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 come on
道を極めている。サタン vs スレイヤー、 Get them to run。
サカライさんって今、あ、近所に1万ヘクタールくらいの空き地はないものかな。Here comes a daredevil. Who dares to enter the mayhem? New White Castle Warfare. Lair versus Slayer. Get ready to run. 打たれた。坂本にホームラン打たれた。やばいぞ。2対1だ。どうするこれ。切れそう。おいおい、誰だよ、坂本欠場つくんじゃねえかよ。出てきてんじゃねえかよ、今にやがって。大丈夫、多分今日は中央市が見に行ってるから勝ってるはずさ。ねえ、やべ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 。レオンは対戦相手にして初めてハイスラー投げ暴れが強えんだなと思って、アイゼン怖いな、技重ねたくないな、どうしようかなと思って、1キャラ分ぐらいわざわざ距離離してるのにこうやってハイスラーが飛んでくるのやばいっすよね。もう天才だ。直に見えてサジに抜け目ない男だ。あそこは天さん、キキャンどうせしてくるだろう。 S したい、シュラーク入れ込みが最強だから。そうそう、あ、当たっちゃったらもうしょうがない、諦めろ。はい、こちらお願いします。はい、ラウンドさんはね、みんなちゃんと言えばいいかな。あ、男さんでもいいかな。何や、そこでいいや。
はい、じゃあこちらに名前書いてあります。カムゲン、はい、お疲れです。早本さん、あ、誰今ランさん、ハハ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 ハ、格好速い。悪魔のような。はい、対戦以内として使用いたします。はい、第4回台として使用いたしますので、A 番台は、終了で、B 番台、C 番台、D 番台、E 番台、F 番台までかな、今日使うのは。1、2、3、計6セット使います。テレサの例は生き生きしてますね。タイミングあってなかった。わかんねえ、どっちか。止まらないファイストラップ3が。おーおお、見えねえ。止まんねえ。そろそろやめるかなみたいな感じだったんですけど、おお、2敗すらわしょい。安い。ダンディズム、待て、説明は不要。寺澤君、勝ったところ悪いんだけど終了です。寺澤終わり、そうそうそう、終わり終わり。テレサー、バーストスタイルマジ強いよ。やばい、バーストどうせ当たんないでしょ、全部スタイルに回すといいよ、すげえ減るから。あと E 漫才 F A B C B C D E F だな、こっちから、運営席から5セットですね。1、2、3、4、5、大会台として使用いた、ん、違うな、6セット4、ん、6セットか、6セットだな。1、2、3、4、止めます。リーネコさん、 F 番台まで止めてください。5セットかな、お願いいたします。で、今はね、もうそろそろトーナメント表、今日はね、比較的やっぱ三河マス終わった後ということで人数も少なめなので、野試合もたくさんできると思いますし、今日は中級者大会の負けトーナメントを作りたいと思います。
最近人数が増えすぎてて、どうしてもね1回戦負けてしまったら次の試合やって終了となっていたんですけども、今回は負けトーナメントを用意いたします。1回戦負けても勝ち上がれば3位決定戦までね進めるような作りにしておりますので、よろしくお願いいたします。でちょっとね運営デザインの、リーネコさんが今声かけたところは、終了となります。こちらの、運営席前から 1,2,3,4,5 5セットすべて終了。スタートボタンと PKS ハイスラディいずれかのボタンを長押しして、タイムカウント進めて終わらせてください。大会向けの、ね、設定ね確かに充実してるんだけど、イベントモード使わないとこのアリーナステージ選べないっていうのがちょっとねきついですね。イベントモードやっちゃうと強制的に課金が2試合分、2プレイヤー 2, プレん2人のプレイヤー、2プレイヤー分だったのが、が使われちゃうんでね、そこだけがねちょっとねオールネット的なあれできついんですけど、まあ、だから、チーム戦は、イベントモードじゃなく、VS 仕様にしてるんですね。乱入形式、そうすると最初は2試合ですが次から、乱入するので、1人分の料金しか発生しないんですね。そこら辺が改善されればイベントモードでねチーム戦もできると思うんですけども、よろしくお願いいたします。なしかな、はいはい。じゃあ BCD だけ呼んでっか、準備できてるな。ちょっと待ってね、初級以外を先に呼んじゃいます。大会で、最初に大会を行います。C バンダイ、D バンダイから呼んでいきます。 C バンダイはどこだ。オルカメイ、トローリ、ラムレザル、アダムスプレイヤーチーム手挙げてください。まず中級が読んでます。はいはい。オルカさんはどこだ。でアダム今ちょっと設定変えて回ってるんでちょっとお待ちください。オルカさんいらっしゃいます。入ってあげて3人。アダムは後で来ます。ここ順番が、右下からですかね。これあれ左下か右下か、右下から順番ですね。俺と逆だ。俺が書いてるときは大体左なんですけど、大体右からアダムさん、あ、アダムトロリさん、オルカさんと順番出てください。対戦相手、アシハナ、ベッドマン、サクワンジップ、ヨウくん、ジャックオーチーム、手を挙げてください。3人いらっしゃいますか。ヨウくんさんいらっしゃいます。サクワンさんはどこ？アシハナさんはいるね。じゃあ、アシハナさんこちら来てください。対戦相手がオルカさんのチームなんで、C バンダイ 1P、2P、じゃんけんしてください。はい、アシャダさんいらっしゃいました。オルカさん、オルカさん、はい、そこでじゃんけんして、C 番台、ここ真ん中の台ですね。 1P、2P、じゃんけんしてください。続きまして D 番台はそのまま下を呼んでくよ。 OK、ランズ、ミリア、ここも0回戦か。バリメイ、ジューシマス、ジョニー、ポチ、エルフェルトチームです。はい、手挙げて。はい、今ねリーネコさんお手伝いでやってるんですけども、そちらのリーネコさんと、あ、ごめん、ジューシマツさんと、バリさんとポチさんですね。はい、バリさんとポチさんいらっしゃいますか。手挙げて。2人いる。このチームは、ポチさん、ジューシマツ先生、バリさんという順番出てください。 D 番台です。続きまして太郎チーム、対戦相手太郎、ポチョムキン、カメゴベノム、イスカの大佐、スレイヤーチーム。つこのチーム強くね。大佐が先輩出てくるの、これやばいね。はい、太郎さんのチーム、はい、手挙げて。カメゴさんいる、太郎さんこっち来て。で、大佐、あ、声は聞こえますね。懐かしい、元気ですね。対戦相手は、ジューシマス先生のチームなんですが、バリさんと太郎さんでじゃんけんして D 番台 1P、2P 決めてください。D は真ん中の通路
挟んで手前側ですね、こちらから3セット目です。続きまして E 番台、通路挟んで奥、1セット目おぼろめい、おそれお HMG パチモキンチーム、はい、3人手挙げて、おぼろさんとおそうさんと HMG さん手挙げてください。はい、いるか、あれおぼろさん、あっちか、はい、さっき席立ってたと思ったらもう試合やってるんですか。はい、じゃあね、E 番台なんでどうしようかな。じゃあ対戦って読みますね。コロポックリさん、ガンガルさん、田淵さんのチーム、はい、手挙げて3人。ちょっと今日ゆっくりめに読んでます。コロポックリさん、ガンガルさん、田淵さん、いらっしゃいますね。対戦相手 E 番台 ABCDE ですね。こちらから4セット目通路挟んで1つ目の台です。そちらが4セット目 E 番台となりますので、おぼろさんは来た、もしかして来てない、来た、来たらじゃんけんしてほしいかな。いや、問題通過、あの大会に慣れてるか慣れてないかなんですね。じゃあ、HMG さん、手を挙げてもらってよろしいですか。HMG さんと、じゃあ、コロポックリさんにじゃんけんして 1P2P 決めてもらってよろしいですか。さて次、最後 F 番台、ぶっぷんこミリア、テッド、イノ、高橋、ラムレザルチーム、はい、手を挙げてください。こちらは、ぶっぷんこさん、テッドさん、高橋さん、はい、あ、あちらに、ぶっぷんこさんいる。高橋さんは、高橋さん試合です。あとテッドさん、試合です。あ、こちらですね。じゃあぶっぷんこさんのところに来てください。対戦相手中山、就活、キトさん、キト会、シケタ、ジョニーチーム、あー、4人チームです。こちらいるか、中山さん、中山さん、ポチョムキン使いだったっけ。来た、対戦してる、やっぱポチョムキン使いかな。じゃあ就活さんとぶっぷんこさんでじゃんけんしてもらいましょう。あ、ジョニー使いですか。いやー、時間にルーズなやつはジョニー使いじゃないって。嘘嘘、俺超ルーズ。一番奥 F 番台、こっちからね5セット目です。移動してください。で、順番決まってて、中山さんのチームはしけたさん、きとさん、就活さん、中山さんという順番で、ぶっぷんこさんのチームは高橋さん、テッドさん、ぶっぷんこさんという順番です。で、おぼろさんのチームは HMG さん、おそうさん、おぼろさんという順番で、コロポックリさんのチームは田淵さん、ガンガルさん、コロポックリさんという順番で、太郎さんのチームは大佐、亀子さん、太郎さんという順番で、バリさんのチームはポシさん、ジューシバさん、バリさんです。大将、ランズさんのチームは記念参加さん、天雷さん、ランズさんとか、ここ呼んでねえわ。まだ呼んでないチーム、待機チーム、待機しとけ、まだ試合じゃない待機チーム呼び出します。アツシさん、斉藤さん、銀河さん、手を挙げて、はい、3人まだ来てない。なるほど、じゃあ斉藤さんとアツさんね、そこに2人いといてください。あとランズさん、天雷さん、記念参加さん、入ってあげて3人、はい、そちら3人です。天雷さん、こっち来てくださいね。最後かな、はや、最後だね。早本さん、姉さん、東光さんのハウスと、早本さん、姉さん、東光さんのハウス、はい、こちら3人チームです。こちら東光さん、姉さん、早本さんという順番出てください。よろしくお願いいたします。これで多分初級全部読んだかな。はい、それでは初級初大会、うん、 OK、 全部読んだよね。BCD じゃね、CDEF、それぞれ呼んでおります。で、先方側各チーム決まってますので、先方座ってください。アダム、ヨウ君、記念、あ、違う違う、ポチさん、ポチさん、大佐、
HMG さん、田淵さん、高橋さん、しけたさん、座ってください。続きまして初級者大会 A 番台、ミーシャさんのソルとケラクさんのシンが A 番台、バレさんのソルとソメさんのスレイヤーが B 番台です。はい、それぞれ移動してもらってよろしいですか。兄貴、大会は今ちょっと明日早いんで。は明日は何の集まりが仕事1ヶ月ぶりですね。全然見てませんね。元気してましたか、KSD さん。KSD さんが来ないから、中山さん、ジョニーになっちゃいましたよ。裏切り者っすよ。あ、小指一本でいいっすか。KSD さん、マジ怖いっすね、やっぱね、冷静に見ると。あんまり一緒にいるとなんか、勘違いされそうな。いやいや、いや、こっちもね、こっちなんかだんだん最近志村けんにと似てきたんだよ。大体志村けんも顔芸がね、ちょっとやばい。そうそう、やばいぞ。マスコットの KC じゃないですか。よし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 、行くぞ、始めるぞ。いいか。あ、それでは行きます。水曜高田のママ、ミカド、ギルティギア、イクザード、レベレーター、水曜初中級者大会始めていきたいと思います。まず A 番台と B 番台で初級者大会を、CDEF では中級者大会をそれぞれお送りしたいと思います。それでは佐藤のお話始めてください。どうぞ。はい、じゃあまた遊びに来てください。そうですね、あれなんでギルティできないんですか。やっぱ最近は構想が激しく。あ、マジでやば。近寄らんとこっつった。やめろよ、やめろって。なんとか組とか言うのやめろよ、具体的な。危ないって。やばいやばい。わかんねえ。わかんない、わかんない。怪しみだ。まあ、完全にやばいね。どこのお父さんだろうな。さて、A 番台は、あ、お疲れ様です。お待ちしております。またミンシャさんのソルとゲラクさんのシーンですね。え、ミンシャさんは本日海外から遠征だそうなんでね、ぜひ、そうらしいので、ニート曰く、仲良くしてあげてください。中級にもね、そうそう、中国から、お越しの東光さん、東光さん、早本さんのチームの東光さんは中国からの、プレイヤーだそうなんで、まあ、本当ね、日本語はペラペラらしいんで素晴らしいですね。俺も本当エボ行った時はもう苦労しました。通訳の人が本当に助けてくれたんで、あとはあれなんとかなってはいないんですけど、本当にあの時ほどギルティやっててよかったなと思った瞬間ないですね。本当に良かったですね。さ、しかし何だかこれ、ブルルバッシュがケラクさんが叩き潰して、勝ったのはケラクさんのシーンとなりますね。まあ、試合の方ちょっとね見ておりましたが、これで今日の飯当番、親父で決まりだな。結構ね、技振るの難しいですよね、この組み合わせね。ソルが結構得意な飛び込みのジャンプハイファーとかですらも、シン君は落としてくるんでね、そこら辺気をつけていきたいところではあるんですけども、ちょっとまた見てアドバイスの方ね、していきたいと思います。改めて A1 内、ユーリさんのミリアと、あ、ブッパさんのガイ、明日はなんかドイツから遊びに来るお客さんもいるらしいです。ドイツのお菓子持ってきてくれるみたいなことをツイッターでチャップさんと FMB さんにツイートしてくれてるみたいなんでね、すごいですね、ありがたいですね。ヤクルト4対1、マジかよ。
OK、いいよ、問題ない。Heaven or Hell Duel 1 Let's rock! どこを見ている？スタイル！ユニーク！アナザー！ハウト！どこを見ている？さあ、ブリック！さあ、ユニミリア！うん。はい、ぶっぱかいですね。ミリア対カインはそうなんです。まあ、とりあえず、うまっ、ミハイスラ、バイク、素晴らしいですね。なんかもう、やることは頭に入ってるといった感じの技の振り方になっているみたいなので、まだ、なんか、もうすぐにでも強くなりそうな雰囲気があります。対しましてね、ユリさんのミリアですが、ここはなんとか触っていきたいところ、名車 50% あるので、いや、うまい、ミハイスラ、耐久ですね、上見ております。この2敗したら強力な耐久を出させて潰すためには、あのミディアのこのサイレントフォースですね、この針が非常に強力です。あえてあのビューチューダッシュして降りたら、あの耐久で落とされてしまうような、高度からの空中ダッシュで針を投げたりすると、相手の耐久を潰しつつコンボに行けたりとかできますので、針の投げ方が非常に重要な感じになってくるんじゃないかなと思いますね。あ、音がずれてるって言われてもな、困ったな。何も変えていないんだけど、なんかあるのかな。ちょっと、考えてみます。何がずれてんだ？ちょっと更新してみて、そっちの問題かもしれない。ちょっと変えなかったらちょっといじってみます。さあ、前 K からタンデム、S、D、あ、素晴らしい、コンボできている。ということは、あとはどんどんもう、決めるだけですね。着地はしばらい。ヒールキャンセル、ジャンプリーグにエンジェルスターシェイサル、ロマンキャンセル、ミハイスラ、ワースト。さあ、足まれよ、差し込み、これうまい。そしてうまいですね。しかしちょっと、ね、難しいですね。あの勝利権の対策で勝利すかしてといったような置き止めになっているみたいなんですけども、まあね、ダッシュで距離を離しちゃってるんで、着地した後の最初ダッシュを急がないといけないのが大変そうですね。10レベルから相当ずれてるんだ。今日だけかな、わかんない。今日からなのかな。ちょっと配信機材がここ一瞬止めるか。この試合が終わったら、ね、さあラストアタック、タッチハイからここは横ダストは今回キャラによって違うんだけど、タイはうまい、縫い付かしていく。おー、なんかすげえけど投げている。勝ったのはぶっぱさんの回ですね、おめでとうございます。はい、じゃあこちらにお願いいたします。心を精錬することだ。カイカイウィン、とどめ無用です。勝利の数よりも勝負の数こそが騎士の名誉です。どうも、まさきさんの信と坂井さんのラムレザル A 番台です。B 番台、ソメさんのスレイヤーとユーリさんのミリア。あ、これアマレコが変わってんな。誰だアマレコいじってんな、これ。Heaven or hell, duel to one. Let's rock. あれ、60秒だったっけな、前まで。わかんねえな。アマレコだな、多分。
はい、ごめんなさい、マサキシンカイ、サカライラムリザレ、おーっと、噂のあれか、画面端、さあ、あんまりことしたね、回転、さあ、波を決めて、画面端のコンボはめちゃ練習してる感がありますが、あーっと、崩れちゃって、波を決める、ブルバッシュ、飛び上がりから、前ジャンプ配信にバースト、これは飛ばないと、飛ばない、あーここは捕まっちゃいましたね、難しい、結構なんだっけ、それじゃない、カルマドスと違ってそこまでね、一気にトーンとこう出てくるわけじゃないので、まあダッシュだったらダッシュ前ジャンプ、そして二段ジャンプするかどうかを相手の動きを見て決められるといいかもしれませんね。さあニュースサイクP で拾って、 K で拾い直し、画面端落として、さあここでコンビネーション中段からキンエスジャンディ空中ダッシュ、素晴らしいコンボ精度ですが、ちょっとこう最後は厳しい。さあ新顔はジャンプ P とかをね使いつつ、使いを潰していきたいところではあったんですけども、まあ素晴らしいコンボ制度でございました。上がったのは、サカライさんのラムレザルですね。性能よりも経験が重要だね、これも勉強、なるほどね。はい、 A 番台ケラクさんのシーンとバレーさんのソロ A 番台です。B 番台ミーシャさんのソルとマサキさんのシーン、B 番台でお願いいたします。やっぱり前回の段位の目安がやっぱ一番分かりやすいですね、こうしてみると。ギルティーギーエクサー、はい、それではスタートボタンを押して始めてください。さあ、出てきたのはケラクさんのシーンとバレーさんですね。家庭用で会いましょうですね。アーケードもいいぞ。画面始め。さあ、ハフニール追いかけて画面、わーっと、さあそろそろご飯を食べたいが、ウルバッシュ距離を取ってエルクハントがグランドワイファンを潰していく。こうやって、ね、査定をやってる人もね、参加してくれるのは本当にありがたいことですね。素晴らしい SS ボルカニックワイパーから画面端に追い込んで、ハフ足払いブリンガーから 2S ブリンガーとガンガン攻めていく。さあこれはお腹が減ってしまった。ここはご飯食べて、うぅー、リークが強い。エルクかビークかブルバッシュか、先頭がブルバッシュ。アッシャーのチーム対アツシチーム、C 番内でお願いいたします。あれも一瞬実況できる。はい、ミリア使いの銀河さんいらっしゃいますか。ミリア使いの銀河さん、あ、じゃあすいません、こちらまでお願いします。あ、アツシさんいらっしゃいますね。こちらですね、こちらさんに銀河さん、
で、そちら足花さんが今目の前にいらっしゃいますので、じゃんけんして、そこの目の前の地位協定でお願いします。はい、はい、B 協定、負け負けで最後になりますね。ゆうりさんのミリアとミーシャさんのソル、手を挙げてください。はい、でこれで、あ、後ろいますね。じゃあすいません、ちょっと前通してあげてください。はい、こっちですね。ではじゃんけんして、こちら目の前の B 兄弟でお願いします。A 兄弟は、ケラクさんとバレさんですね。青バーストからまずはご飯食べて画面端ブッキラを通して立ち配から DD バフミールが入らないが受け身狩りになっている。さあ B から軽飛び見せて画面中央に戻って、ここは飛んだところに引っかかります。ジャンパイスラーから2敗足払い、 B クをガードしてバックステップに引っかかってしまったが、ここはまだ体力残っている。砕けろで降りてきて相打ちを取っていった。これは多分色的にビークと相打ちですね。勝ったのはバレさんのソルになります。はい、A バンダイです。ブッパさんの回と、サカライさんの、ラムレザル、はい、A 協体お願いします。はい、影響体どちらも準備できましたらスタートボタンを押してください。はい、はい、E バンダイ ABCDE バンダイ呼び出します。今勝ちましたおぼろさんのチーム、そのまま E バンダイお願いします。対戦相手が、早本さんのレオレン、姉さんのアクセル、東高さんのファウストのチーム、ABCDE バンダイで試合になります。移動お願いします。どこ呼んだ、うん、じゃあ呼び出し行くぞ。敗者アダムチーム対、中山チーム F バンダイでー死んでしまう。さあ、ダーサタック。さあ、ウッパ解体。桜井ラムレザル。チャージグランドルから、画面端、足払い、スプリットシェール。非常に、まあ、状況をね、維持しながら攻めるのいいですね、2回は。足払いから。おー、どうなる？マイケイ、キールキャンセル。先ほどからこのマイケイをうまく使ってますね。うまいね、発生も遅いので、その後投げのタックが。協力みたいです。さあ、チャンハイ残りタイムがお互いに気になる頃ですが、足払いがヒット。まず一本目はブッパ回、さあ足払いの僕が場所に引っかかって、さあ空中出し S からコンビネーション、キネスダブルに出してバースト、ジャンプハイヒットからキネスダブルを無理やりつないで画面端に落とせたいが落とせない、難しいですよね。ラムレザルのこのちょい合衆的なコンボだったりするんで難しそうな気がします。
太郎チーム連戦でランズチーム対太郎チーム、D バンダイでお願いします。リッパーヒット2範囲空中投げ、さあダストアタック、これバーストガード投げて置き攻めはデッドアングル 2S ダストアタック距離を取ってジャンプに置いて、さあ2範囲すらこの2範囲すら冴えますね。素晴らしい刀ぶっぱ回おめでとうございます。今日ね中級者大会の負けトーナメントです。ルーザーズのエキシビジョンではなく負けトーナメントとなっておりますので、負けトーナメントに落ちてしまってもまだね、勝てば試合は続きますので頑張ってください。A バンダイは3位決定戦、まさきさんの信と染めさんのスレイヤーが A バンダイ、 B バンダイはケラクさんの信と坂井さんのラムレザルで、まあ、勝っても負けても最後の、試合となります。よろしくお願いいたします。あとあれだな、さあ、まさきしん対するソメスレイヤー、うまいですね、まさきさんしっかりそも決めている。さあ、ソメさんちょっと立ち回り厳しいかもしれませんが、一度触ることができればガンガン攻めていけるはず。ただやはりこのね、突進技先制兼、なんていうんですかね、触るためのマッパンチ先端みたいなところがビートドライバーがやっぱ強いですね。マッパンチはやっぱ自分自身が突撃してるんで、やられ判定と一緒に移動なんですが、ビートドライバーは攻撃判定だけがニョキッとこう伸びてくるんですごくしんどそうです。うわー、飯食ってる間にバーッと円安立ち系からちょっと気になるこの場合ビークドライバー。さあ第2ラウンド、先ほど同じように突っ込んでいきますが、L マッパチからヘルマッシュね、じゃねえ、ホークインが怖いんですけどね、スレイヤーというビーストでスカスカのを確認してからファイルバンカーとクロスワイズが大きいのを入れることができるんですが、ビークなどもね、パッと飛んできるんで、あっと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 、フットロスで距離を取る形になりますが、ちょっとしたハイジャンプですね、最低級の空中出しとビーク刺さっちゃうんですけど、ちょっと高めの空中出しなどをね、使うといいかもしれませんね、怖かった場合は。ダストアタック、タチキー当たらない、ビークマッパンチ、タチキーから足払い中段マッパーハンチからワイルバンカーがバックステップをさせていく。さあ、じゃんけんが乗っかって、K マッパーハンチ、クロスが上がりを通して、KD 落として、置き去り中段、まあ、立ちたいか、難しい、SID ですね、まあ、結構、十分に大きなダメージを与えることが成功、3位決定戦となっております、お互いにかなり押せ押せなのはやはり、染めさんかなといったところですが、和崎さん、一度引っ掛けた時のコンボ選択が非常にうまいので、まだまだあります。おお、マジか、エルク足首を捉えて飯食って、かっこいい、マジ今の角度がいいですね。助け足払い、マッパンチ行きたかったか、チャンミネスからエルク、ビーク、さあエルク、あーっとこれはブルーバッシュに永遠の翼、ブルシャーで勝ったのは染めさんのスリーヤー、素晴らしい割り込みとなりました。まさきさんもねかなりコンボできておりいたんですけどね、スレイヤーやっぱ体格怖いでしたね、一生こう前に出てくるのでさばききれずといったところでしたが、まあ、本当に両者、まあ、いい試合でした、お疲れ様です。
トメさんが勝利となりました。3位決定戦ですが、決勝戦の方入りたいと思います。番内は、嫁バレさんのソル対ブッパさんの回、ソル対ガイ、 A 番内。いい試合でしたね。さあ、行きましょう。ランクアップなるかといったところですが、どうなるかな。さあ、ソル対、はい、バレさんのソル対ウッパさんの回、さあ、様子見、ちょっとね、ボルカニクワイパーリバーサルを待ちましたが、ちょっと今、距離近かったかな、早速投げ仕込みとかされちゃうと投げられちゃうかもしれませんので、気をつけていきたいところですが、2系足払いから、ファフミール、足払い、フリンガーを打っていきますが、ヒルキャンセル、お互いに、素晴らしい、つまり、まあ、こんだけね、長いシリーズやっておりますから、名前が被ってしまったっていうのもね、ありますからね。おー、うまいボルカ。いや、ちょっと繋がんねえかなと思っていたんですが、その後のロマンキャンセル割ってきましたね。さあ、マイハイサラから足払い。おっと、チャージ黄色、画面端追い込んで、非常に大きなリターンが取れ、うわぁ、すごい対空走者のボールが、残り体力が少ないながらも、やりっていきます。ダウンフレーム、さあ、ここで一瞬逃げる。2P がしゃがみ対空になりまして、画面中央、2敗、うまいですね、この2敗が勝負を決める展開が、本日かなり多くなっております。さあ第2ラウンド、はい、今 NS ジャンディヒット、2敗したらちょっと高かったのでコンボ行くの悩みましたが、2敗したらヒット、これだけ見るとマジで2敗したらがね、ベルソワ初期の鳴神の 2B に見えちゃうよね。それぐらい強いと思うんですけど、このゲームはフォルトレスディフェンスがあるんで、しっかりそれで使っていきたいところ。さあ、テイクさんでユリフレーム取って飛んだところを潰していくというところですね。素晴らしい選択肢でした。通常のスタン位置と違ってね、テイクスタンは持続ガードさせて海側は有利となります。なので、今みたいに飛び逃げとかを後からね、こうやって2敗すると引っ掛けたりできるんですね。最後は素晴らしい連携で勝ちましたのはブッパさんの回となりまして、バレさんのソルは2位でした。これで初級者大会とりあえずは終了となります。この後は制限台を B 番台、C 番台、D 番台初級者用としてね、開放いたします。今日から新しい段位制限となっております。入門から、4段、5段までが、B 番台、6段から7段までが B 番台、8段から9段までが、C 番台といったように、初級の中で、ね、細かく分けておりますのでよろしくお願いいたします。ではアダム試合中、アダムちょっとさ、俺 A 直すから B 直してくんで設定変えていきます。よろしくお願いいたします。なんか結構ね、制限ね、みんな勘違いする人いるんですけども、大会に出場するための制限ではありません。あ、B はね、3連勝制限にしといて、そこまでの段位に到達しないと大会に出れないのではなく、その段位を超えたらその形式には出れないよってだけなので、基本的に、カードを作り始めて、
初級とかじゃなくて中級から大会に参加したいという人はもう入門でカード1回も使ってなかろうが大会には参加できます。結構ね、制限、そういう風に、勘違いしてしまう人結構多いみたいで、よく聞かれるんですけども、本当にね、中級、まあ、レベルの高いところに出る、人に関しましてはどんなに、ランインが低くても構いませんので、よろしくお願いいたします。難しいよね。だいたいその RPG とかこのレベル以上ないと大会出れないとかだけど、まあ、そういうわけじゃないんで。上限だな、確かに。サンキューアダム。A 番台、バリメイ、ジューシマス、ジョニー、ポチ、エレフェルトチーム対コロポックリ会、ガンガル会、田淵、ファースト、A 番台。弱くてもとかね、別に俺強いと思ってても構わないんで、本当に大会出るのに制限は必要ないんです。初級者大会だけ、制限を設けないと、強すぎる人が出てきちゃって大変なことになるでしょっていうね。まあ、ただやっぱ分かりやすいのは、初級者大会優勝したら中級者大会出てみようってなるんで、まあ、そういう風に考えた方がやっぱ一つぶっ飛んでぶっ飛んで飛び級じゃなくても、地道に上げていくっていうのも面白いと思います。まだ抜けられません。じゃあアダム、ね、そっち近いだろうから C 番内もやろ う、今 B 番内初級者台制限台として開放いたしました、そして C 番内もよろしくお願いします。いや、ジャック王を使おう。ジャック王、時期少々。あれ、ジューシマス先生、今日は打ち上げ行きますか。エルフェルトがジャスティスと融合すれば全て終わりだ。では祈りに、ニートが打ち上げで来れなかったんで、決着がつきます。そう、大丈夫ですよ。昨日とか俺日高屋行っちゃいましたよ。協力を仰いでくれ。え、後で僕から、いや、行程は組まないです。はい、エヴァントイです。スタートボタンを押して始めてください。イノは、イノはブリッツの山かもしれないですね。みんな大好きオスカネキはね、結構ブリッツにかなりやられてるようで、すぐやりきれてオスカしちゃうんだよね。オスカさん結構配信見てるみたいなんで、たまにこうネタ振りしていこうと思います。さあ、 A 番台は中級者大会となりました。あ、そうそう、そろそろね、大会ラッシュも落ち着いてきたんで、来週ぐらいから対策動画的な、解説動画的なのを復活しようと思います。なんかこれがわかんねえとか、これやってほしいとか、そういうのありましたら聞いてみてください。ちょっとちょっと俺の知識不足で嘘こいてしまって、そのまま動画上げちゃった動画とかあったりして、しばらく自粛していたんですけども、そろそろやってもいいかなとか思い始めたんで、いいタイミングなんで、大会、大きな大会と大きな大会の間みたいな感じなんでね、やります。なかったら聞いてください。今47歳なの、マジで。最近ほどマリオメーカーも全然やりたいんでね、今日あたりやりたいですね。太郎さんがクリアしたと聞いて、あとで太郎さんに聞いとかねえと。さあ、おはようございます。あー、抜け人、タッチハイスラー縛るから、ソーテンゴーイングダメージ、何が出るかな。ジハイスラー直接ヒットこりたいって、ダハハハと出た。さあ、投げつけて、これはそう確定じゃねえか。飛んでかい、上か、よし、あ、ちょっと
今の状態だと、ファースター上から行きますよ使うと多分確定させることができますね。はい、A 番台2人目出てくるのは、この順番的にはあのバリサのチームなんで十島津ジョニーですね。はい、頑張ってください。B 番台と C 番台は初級者大会、初級者の制限台となっております。よろしくお願いします。あ、大野さんのチームはそうですね、終わりとなります。お疲れ様でした。ランズさんのチームはですね、連戦いっちゃうよ。あ、どうする。オッケー、ランズチーム対アツシチーム連戦で、ABCD E 番台でお願いいたします。その隣 F 番台で、オルカチーすげえな。 F 番台こっちだ。おー、アシハナさんのチーム対タローチーム、F 番台でお願いします。あーらららちなみにファーストはね、2敗重ねされた時はダストアタックすると抜けることができます。2S とか足ぐらいの打撃、持続の長い技には負けてしまうんですけども、ダストアタックの無敵を使って回避することができるんで、ぜひね狙ってみてください。じゃあダメ、ちょっとやろうか。先生、今まで多くの人間を見てきただろうが、 Here comes the daredevil。さあ、ワンピー側が先ほどファウストだったので、ガンガンさんの回ですかね。まあここから回2連戦ということになりますが、ランクアップマッチ会場に開幕投げから画面端、まずはスプリットシェルからチャージグランダルダスアタック、横を出すから立ちハイタシャイ、キンエスに入ベイパースラストからキンエススプリットシェルが入らないか、画面端まだ続く、助けからフォルト離せたがスタンディッパーが当たる、6杯重ねてフォルト離したが、ここはコインと 6P 相打ち、 6P 対空バースは4データっぽいが当たる、ディッパー赤から画面中央、これは投げが漏れたっぽい、ブリッジシールド、まずはワンコイン助けからダメ端ニュース、スタンディッパー、これがきつい、コーパン当て投げ、ダース直できたがこれ当たっている、チャージのデュランダルの根元部分に降りてしまった、円安から2杯スタンディッパー、赤から金融する 6K スプリットシェル、足払いはキャンセル、さあ2杯赤、そしてバースト使う、残りドット、ここはちょっと捉えきれなかった。まずは1本目、ガールガンガン回ガンガルですね、ガンガルですに見えたに見えた、さあ画面端キンエス立ちハイレベル2ミストからキンエス D から D、 さあまずはチャージで遠距離牽制しながらキャンスタン黄色で2杯を潰す、立ちハイする赤、 2K がうまく当たらない位置になった、さあ立ち合いすらキャンからここは2敗すら、体力チルトでいく、体力はほぼ同等、赤からサンディッパーはスカル、KSP から2敗すら、おそらくバースト読みだったんでしょう、あのジャンパイすらは
右に逃げすからゲーダミスを、さあ中央テイクダッシュから中央に戻ってチャージデュランダル、エース入ってくだしガード、ダースは飛ぶ、さあ黄色から少し様子見しながらスパイ黄色当たっている、ベイパースラスト、タチケゲーダンガードからバックス的に引っかかるバースト2人、イエスゲダン相打ち、スタン黄色ロッキーを潰す、そして補正切り出すと、ジャンハイジャンハイ SPSS ハイベイバースラスト、さあタイルクリードはカイ、ジャンプ D でグラインダーを作りながらここは投げ落として PKSPKD2 倍1段、すごい軌道になったがバーストは青当たらない、立ち合いじゃない6回間だ、立ち合いじゃない6敗から俺の名まで、勝ったのは十島ジョニー、随分と貫禄が出てきたな。さあワンピガは大将コロパックリ回、対するツーピガは中堅、中堅ですね、ジューシマスジョニー、さあ対ジョニー2回目、まずはジャンプハイスラーを振り回す回、エース相手クラッシュ、ここはスプリットシェルからチャージ固めてダスアタック、ベイパースラスト、ここはジャンプリー打ってたがダウンバスト、さあデッテシェ空中からの四つ山がここはジャンプ系クーテク、ロケトス KSKSD上段ミスを飛んでまずかわして、ここは紫でフォローして 6P 対空をガードする、 SI ガード投げ落として6敗から俺のなはガードマンやってる、紫からここは投げ返してる、立ち敗か手札がダサダック、まず一歩前ゴールパック繰り返、ロッケ通してゲーダンミス入らず、ロッピータイク受け身から食う投げ、まずワンコインつけて相打からスプリットシール、グリードガード、エンス6敗からエンス6敗ゲーダンミスとコインが当たらないが KSD2 倍1段固めていく、うまい空中スタンをロッケでくぐる、取り返す十始末ジョニー、最初ランドエースはテイクダッシュ、前捨てに合わさった形になる、ゲダミスト、さあ空中スタンジャンプリーを生成しながらニエス、タッチクが当たるコインから前に出ていく、ジャンプティはガード間に合っている、ダストは届かない、スタンディッパー6回からゲダンブリッツはロックで潰す、6回重ねて飛ぶ、エンエスここは赤の判断、さあジュランドルから着地ゲダンからのブリードセバー、ベイパーから金エススプリットシェール残り1割、投げ落としていく、
さあ対照戦になります。ワンピーガーコロコ繰り返す。ツーピーガーはバリメイン。まずはイルカからボールを駆使して前に出ていく。2キャス払いスプリットシェルからの画面端投げ落とす。ダスト大会はダストが通る。さあ画面中央を維持するカイ追いかけるメイ。さあここでジャンプ D の隙にテールクラスジャンプスを差し込んでいく。メインスタンプは投げて赤から受け身ガルは送らせる。立ちやすら差し勝ってるのかい。後半からめくってるっぽいが後半に入ったらダウン落ち。ジャンペース様子見をしながらゆっくり立ち回っていく。イルカガードジャンプに当たる。まず1本目ゴロポックリカイジャンプにこれはノーマルヒット。エース相手下しからジャンパイスラー足払いけな。キャンから空中に逃げたいがベイパースラスト。ここは6ハイスラーが出る前に潰す。さあ先ほどと同じジャンプ D を生成して空中からの接近を阻む回に対してこちらも設置技を繰り返してなんとか端に追い詰めていくメイ。グリードスラーバーストを使う。ボール黄色から6ピーが刺さる。6回すら2段直後から前に出ていく。金エスカウンター。ディスプゲージが溜まってる。ベイパーから金エススプリットシェルまで勝ったのはコロポックリ会。少女に手を挙げるなど私が道義を語る資格などないかもしれませんが、レディ失礼しました。はい、影響隊呼び出します。早本さんのチーム、対するは、ぶっぷんこさんのチーム影響隊になります。しゃーない私の勝ちだ。やりますか、やりますか。てか何で思ってたんだけど、なんで重始末なの。もはや不本意は語るまい。特に理由はない。その先の力を引き出せないのは。ああひよっこ。いや俺こないだ笑ってはいけない湯河原見たばっかだからさ、すごくあれが頭の中出てくる。深い意味はない。さあ影響隊準備できましたらスタートボタン押してください。眠い。あ、そっか、ずっと大会2か。まあゆっくり休んでて。さあ、影響隊いきましょう。ワンピー側に早本レオネアクセル、投稿ファーストのチーム、対するツーピー側にブプンコミリアテッドイノ、高橋ラムレザルのチーム、先方戦は投稿ファースト対高橋ラムレザル。